俺は愛され上手。人間が大好きだ。今日は大切な君に伝えなくちゃいけないことがある。腎臓がね、もう治らないんだって。俺がもし君より先に天国へ行くことになったら、天性の弱虫さ。君が買うんじゃないかと、後悔をするんじゃないかと。